シガンシナクでの死闘を終えて調査兵団はついにイエーガー邸の地下室へとたどり着いた。そこに残されたグリシャの書物とエレンが父から継承した記憶の中にはこの世界に残る多くの謎を解き明かす鍵が眠っていた。そして巨人を随意に操る能力、9つの巨人の力を継承した者が継承から13年で命を落とすという非情な現実と、エレンがグリシャから受け継いだ巨人の名もまた明らかになる。進撃の巨人、それはいついかなる時代においても自由を求めて進み続ける巨人の名であったという。そして時は流れ、1度目の超大型巨人襲来から6年、時間をかけ着実に巨人を駆逐していった調査兵団はついにウォールマリアの外へと壁外調査に出る。だが依然として壁の外には行く手を阻む敵の姿があった。目標地点へと近づく調査兵団に巨人の影が迫る。すぐ海に着くのか。ようやくここまで来たんだな俺たちは。油断は禁物だよ。どこに巨人がいるかわからないからね。早く拠点を築こう。拠点を立ててくれ。うわ、巨人がまだこんなに。索敵が取りこぼしたのか。とにかく拠点を設営しなきゃ始まらない。邪魔な巨人を全て討伐するんだ。敵を殺すだな。この調子で行こう。残る設営箇所は2箇所だよ。最後の一箇所もよろしく頼むよ。消えろ。お願いします。了解。設営は済んだね。みんなよくやってくれた。ひとまず今設置した3つの拠点を本部と定めて一度体制を整えよう。いいかい、この本部は今回の調査の要だ。万一破壊された時には撤退せざるを得ない。あっちにも巨人か。くそ、私が向かうわけにもいかないし。俺が救援に向かいます。ハンジさんはこのまま本部を防衛してください。待って、君にも愛知のことがあると困るんだけど。ハンジさん、私がエレンに同行します。エレンは絶対に死なせない。救援要請だな。早く行ってやらねえと。やってやる。たとえ俺たちの同胞でも、巨
巨人は殺さなきゃ何年だ。エレン、見事だった。私もあなたに続かないと。やってやる。俺は進み続ける。助けてやってくれ。悪いが俺には無理だ。勝てねえ。オンニキルさん、お前のおかげであいつを助けられた。見たかった景色はもう手を伸ばせば届くところにあるんだ。こんな巨人どもなんてとっとと片付けて先へ進むぞ。邪魔するんならぶっ殺すだけだ。すげえ、なかなかできることじゃねえよ。ありがとう、なんとか切り抜けられたよ。そうだ、僕もエレンたちに合流させてくれ。あの深淵だ。あれは本部の方角。まずいかもしれない。急いで向かった方が良さそうだな。何かあったのかもしれねえ。終わりだ。終わらせて。ああ、エレン、いいところに戻ってきてくれた。君を戦わせるのは本意じゃないけれど、少しだけ手を貸してもらえないかな。前にして流行る気持ちはわかる。だけど無茶だけはしないでほしい。別に無茶なんてしてねえって。俺はただ前に進む、それだけだ。Let's go.
この辺りの巨人は倒せたか。いやー、正直肝が冷えたよ。深淵弾だな。誰かが苦戦してるみてえだ。始めるぞ。また本部が巨人に襲われちゃまずいし、襲撃に備えて防衛線を張るとしよう。サシャ、コニー、防衛用の拠点を設営してくれ。分かった。進み続け。たとえ俺たちの同胞でも、巨人は殺さなきゃ何年だ。よし、いいぞ。行けば終わらせてやる。頼むぞ。やらねえと。ありがとうございます。おかげで命拾いしました。よし、まだ動けるんだ。ここはもういいから本部に向かえ。設営を命じられたんですけど、巨人に邪魔されてうまくいかないんです。深淵だ、助けに行かねえと。巨人が邪魔で拠点が建てられねえんだ。任せ。
ハンジたちと合流したいんだ。この辺りは巨人どもが多すぎる。任されました。終わらせる。邪魔するんならぶっ殺すだけだ。やりますね。俺は進み続ける。俺は本部を目指す。エレン、援護しろ。今日急ぐぞ。消えろ。まだ巨人が残っていやがったか。面倒だが倒して先へ進むぞ。巨人を倒して満足してる暇はねえぞ。全員本部まで急げ。巨人が残ってやがったか。俺がまとめて終わらせてやる。よろしく頼む。任せとけ。
ずいぞ。本部の拠点が一つ破壊された。他の二つは絶対に守り抜かないと。敵は殺すだけだ。巨人は見当たらねえ。今度こそこれで全部だよな。さあ行こうエレン、みんなで一緒に海を見るんだ。ないほどの巨大な潮の湖があるって、僕が言ったこと間違ってなかっただろう。ああ、すっげえ広いな。ねえエレン、これ見てよ。壁の向こうには海があって、海の向こうには自由がある。ずっとそう信じてた。でも違った。海の向こうにいるのは敵だ。何もかも親父の記憶で見たものと同じなんだ。まあ向こうにいる敵全部殺せば俺たち自由になれるのか。